北には四国山地、南には雄大な太平洋を望み、四万十川や仁淀川などの清流、美しく豊かな自然に恵まれた高知県。雄大な大自然に出会える旅の中では、美味しい食べ物との出会いもありました。この番組では、自然、食、歴史に彩られた高知県の魅力や心躍るアクティビティもたっぷりとお届けします。第1回はダイビングスポットとしても名高い大月町の海や、土佐湾沖で楽しめるホエールウォッチングなどをご紹介します。天然のイルカショー。天然ですね。これは圧巻だ。恋する高知、クジラに出会う海、透明度抜群の美しい海に透き通るような清流を堪能してください。